よろしいですか。はい、大丈夫ですよ。はい、ありがとうございます。お願いします。はい、お願いします。全員殺します。あって言ってる。よし、全員殺していきます。よろしくお願いします。なんかな、全員殺す機会をなかなか与えられない。初めの一歩でいう殺人許可証をな。高村と戦ったブライアン・ホークか。俺たちは持っているんだ。言ってたからな。よし。サボタージュ来ない。サボタージュ来ない。このタイミングの右はベルクラ・ファンキー。にゃこい。ベルファン・ファン・イルカさん。サボタージュ来ないの逆に困るんだけど。めっちゃやってる。やっぱ増えたよな、ここ。いつも3つだったのに。メルトダウン、ミルカさんまでいる。砂さん、バブリーナさん、ベルクラさん。この団子ではさすがにやれないと思います。まさにこの団子では絶対にやれないと思います。なのでここはゆっくりとみんなの動きを見ていくぞ。ここなんもねえや。フルコン地区のボフル地区。いや、覚えきれねえわ。無理だ、覚えきれねえよ。覚えきれないけど、メッドベイにこのタイミングで行くの怖。チクザム、チクザム、チクザム、チクザム。ザム本当かそれ。ザム本当かそれ。なあなあ、ザム本当かそれ。ちょっと待って。はい。はい。はい、二人が。あれ。はい。あれ、はい、ちょっと待って、さっき生きてましたよ。ちょっと待って、砂ナザメさんでいいな。じゃあ、うん、今僕リアクターで直前に、直前というか今リアクターの方に入っていったらロングタスクをやってるところのバブリーナさんが死んでる死体を見つけて、はい、リアクターから出て行って下に行った砂ナザメさんを見たはずなので、砂ナザメさんが僕の目線ではサイコロなんですけど、砂ナザメさんでよかったよね。そういう動きしたよね、砂ザメさん。ああ、了解しました。一応、真央君からそう見えちゃってるのね、了解。じゃあ、ちょっと考える。どうしようかな。自分の言い訳としては、あんだけ人がいるところでやるメリットがなさすぎるかな。それだけ反証してしまうと、最後に多分、バブリナさんと砂さんが残ってたはずなので、最後の最後尾でやったのかなっていうと、その話は。了解です。じゃあ、自分目線だともう弁当しかない。なので、アッパーエンジン、ロワーエンジンで先に出て、潜んで、で、私が多分、バブリーナさんを残して出たんですよ。はいはい。で、そこでキルするか、マオ君のセルフかなんだけど、正直、マオ君のセルフもあんまりメリットがないので、自分目線だと弁当を追います。じゃあ、ちょっと全体洗うと、フルコンとミルカさんはエレクトリカルまで行ってるので、はい。はい、それ私リアクターにいる砂ザメさんとそもそもバブリンさんを見てます、このリアクターで、はい、で私もそこのロングタスクやってて、で私が先にロングタスク終わって、あのセキュリティマシン流れたんです。でカメラを 見たんですよ、最後の、でその時に報告が入って、その間リアクターで死んでるっていうのは私も砂ザメさんしか見てない。で自分はあのタスク画面開いたんで、ほとんど情報がないです。あの出た色が分かんないのでタスクで隠れちゃってて、なので私目線だと一番最初に出た人を怪しんでるリアクターの後、砂さん選手、マオはないってことない、そこでやり合うわけじゃない。あ、マオ君のセルフもあるんだけど、それを疑うっていう。砂さんさ、砂さん俺とすれ違ったかだけ教えて。多分すれ違って、だとしたらごめん、ちょっと自信ないけど多分すれ違ったと思う。スキップします、スキップします。それでいいよ。あの、そう、マオ、スナさん押してほしいかな。あ、了解、了解、押します。スナザメお願いします。お願いします。お願いします。スナさんでよかったよね。今記憶がもう定かではなかったのだが、まあ、あそこで砂さんで俺がまさか入ってくるとはなーになってるはずで、で多分だけどベントに行って戻ってっていうタイミングでは無理だと思う、正直あの距離感。はいはいはい、ありがとうございます。
なので、まあ、砂ザメからすると、うん、リアクター終わった後に一番最初に出た人の方が正直マオくんよりも疑ってる。ちょっと魔王、うん、はい、魔王がちょっとだけ喋りたいんですけど、はい、どうぞ。リアクターに砂さんと十字路で多分すれ違ったんですよ僕で。砂さんは十字路から右に行ったタイミングでは、うんうん、バブリアンさんは生きてた、生きてなきゃおかしい話になりますよね、インポスターでなければ。そうですね。でそのタイミングですぐ僕は入ったんで、うん、ベントから出てきてキルして上か下に行ってたら多分僕人影見てると思うんですよ。多分だからベントキルを僕はあんまり疑ってないです、僕目線は。それで言うともうあの自分の場合は事実を言ってるだけなんで見逃してるんじゃないんですかとしか言えないな。オッケーオッケー。まあまあちょっと僕目線はだいぶもう砂さんサイクロでいいかなとか。でただあの、うんうんうん、正直ここでじゃあローラーっていうのもありなんだけど、ただ真央くんを黒くん正直見てないです、うんうんうん、あのここで多分真央くんやっちゃうと多分白白ローラーになりそうなので、あんまり真央くんは釣りたくないかな、ここで、うんうん、なるほど、うんうんうん、でっていう感じなので、うん、まあでも真央くんのその説だと自分が黒くなるのも納得なので、うん、はい、とりあえずじゃあこの処分の前に、うん、あと波田さんの死を追った方が、そうですね、そうですね、うん、もう一人よね、うん、うん、まあどこか見てないんで、見てない、まあ、会ってないと思いますよ、多分僕は。リアクター来てました、来てないと思うんですね、なんか見てないな。じゃあ右側とかなのかな、じゃあかな、ちょっとわかんないな、それ。正直、波田さん、地区ファンがダムの場所、一応教えて。はい、うん、僕はリアクターのタスク、うん、緊急タスク終わった後、リアクターのタスクして、うん、で、アッパーエンジンのもの行きましたよ。うん、はい、はい、なるほど。ただ、リアクターのタスクやってたんで、結構出るのは遅れたと思います。うん、うん、うん、うん。僕は、リアクターのタスク終わった後に、セキュリティに行って、ベルクラさん行って、うんで、ちょっとベルクラさんと一緒に動きたくて、うん、まあ、ちょっと止まってたら押されたって感じですね。うん、そうですよね。で、その時に、十字路に真央さんがいたのは確認できてるんで、うん、まあ、セルフ押すにしても、結局怪しまれる可能性高いから、うん、まあ、ここで押すメリットはないのかなって、ちょっと、真央さんは後ろに見てますね。真央さんは後ろに見てるし、本当になんか、サイクロで見るんだったら、うん、まあ、全然ペアとかでも構わないです。一旦ミュートにします。はい、はい、はい、まあ、砂さんじゃね多分俺目線は砂さんでいいしょ。まあ砂さんがもうあれならもういいじゃな、とりあえずいいやまあとりあえずそっからもう一回押すのかな。あー、コミュニケーションサーバーをしてるな。砂ザメさんがあれかな、砂ザメさんが最後におみ、おみやを、おみやを食べようとしてるか、もしかして。おみやを食べようとしてるな、砂ザメ。おみやを食べようとしている。俺が砂ザメさんのそばにいないと俺がしごる。あー、しごれなかったしごれなかった。俺が砂ザメさんに体を入れておかないとまずいんだ。砂、砂、砂、砂さんどこ行った、砂いた、砂、砂ザメさん絶対に逃がさない。俺が殺されなきゃいけないんだ絶対に俺がキャラコンで砂ザメの毒牙を他の人にかからないようにしなければいけない。押さないんだねっていうか押さないのか。砂、これでも俺タスクが一生終わらないんだが。あ、行っちゃった、砂さん。あれ、これ、あれ、バグってる、これ。矢印が一生出るんだけど、バグってるあれいいのかな。砂ザメさんどっか行っちゃった。そしてまあいいや。これ砂ザメさんを放っておいた俺はもしかしてこの広大なジャパニーズジャングルに狼を放ってしまった男になったというわけか。ん、今なんかとんでもないこと言ってる気がするな。よし、これ大丈夫か。もう脳みそがね爆発しそうなんだよね。俺の場合は逆にもう死んでいいんだよ。もう砂さん、俺が死んだ場合はもう砂さんが黒黒クーロクロになるから。砂さんどこ行ったんだろうな。そして砂さんがどっか行っちゃったけどボタン押さないだねっていうか俺が押した方が良かったから。だいぶ砂さん野放しだけど大丈夫かこれ。
のんきにタスクやってる場合じゃないんじゃないのか。めちゃくちゃいるが。砂さんが右側行ってたからな。これ O2 か。砂さんがやってないか。あ。はい。はい。はい、あれ？あ、これメッドベイ？メッドベイで、はい、死んでましたね。ああ。メッドベイか。はい、確かになんかさっきアドミンで確認してたら人がいたな。そうそう、だから僕も向かったんですよ、うん、はいはい、そう後ろから めちゃくちゃ死んでる。はい、見てし、めっちゃ死んでんじゃん。死んでましたね。え、あともう一人死んでるですね。ですね、ミルカさんが。あ、ミルカさんか。え、セキュリティにいた方ってどなたですか。ん、セキュリティは監視カメラ。はい、監視カメラっていうときは僕です、僕です。ああ、なるほどです。なるほど。監視カメラずーっと見てて、うん、だけど、はい、メトベイ前はね、たかな。これ二郎は二郎なので釣らないといけないです。そうですね、うん。私そもそもさっきアドミンにいたんで、で、そこ多分入るとこフルコンさんが見て。あ、それは見てます。あのメトベイ上の話をしてます。うん、あ、アドミンの辺りうろうろしてた。うん、ベルクラさん確かに見てますね。はい、うんうん、だから逆にそうか、ベルクラさんは難しいかなっていうのと、私は難しいとかね、スウェードウェイは。で、うん、下側からまだってアドミンを一緒に見てチクと向かったんで、うん、はい、あの、うん、チクもないかな、さすがにそこでのセルフは、はい、もうなかったんで、うん、メッドウェイに1、うん、あったんで、そこで殺してセルフはないと思うんで、うん、僕もついてきましたしね。砂爪さんでいうと私が右エリアで浮いちゃってますね。多分そうね、砂爪さんが右に行ってしまったところを見逃して、あれペアなのかなって思いながら見送ったところで、マオ君とベルクラさんかな、確かストレージあたりですれ違って、そのまま自分はシールドに行ったので、うんうんうん、砂爪さん右側でだいぶ浮いてしまって、うん、で、うんうん、でミルカさんの死体も特には自分は右エリアでしたけどなかったですね。なるほど、うん、なるほど、うん、まああと25秒ですけども、あ、まあ、まあ、砂爪さんの面かなと。う、うん、あのここで一つ情報を落としたいんですけど、砂爪さんの今回の放送のタイトルが、はい、インポスターで皆殺しにするぞみたいなタイトルつけてる。なるほど。あ、そうか。それで今2割だったのが8割になったわよ。右エリアで浮いてただけじゃん、そんな。スキップしますよ、私は。そうですね、最初の下りがね、最初の下りがだいぶ怪しいですから、ね、アドミンの前も閉めてたし。きっちりと。よいしょ。砂さんはまあ、それっぽいな。あと、一郎誰だろうね。逆にもうあと一郎は俺には見えない。よいしょ、あと一郎が俺には見えねえよ。いや、これ大丈夫か、やっとる場合か。5人、ちょっと待って、これタスクって押したら消える。あ、これ大丈夫、これ大丈夫、みんな危ねえ。よかった。閉めてるな。あと一人誰かな、ザム、ザム、ベルクラさん、ベルクラさん生き残ってる、まさかベルクラさん。言わないけど、まさかベルクラさん。結構しっかり切り取られてんだよな。これでタスクは終わるので、あとは見回りしようか。めちゃくちゃ鳴らすな、メルトダウン。あと一人の目星が全くついてないな。あと一人の目星が全くついてない。フルコンさん。フルコンさん、13秒。11、10。フルコンさん、あ、チクザム。あれ？ベルクラさんいなくない？ベルクラさん？ベルクラさんどこ行った？ベルクラさん？なんかあった？見てみようか。死体なし。ベルクラさんがいねえ。ベルクラさん？チクフル、チクフル、ちょっと大丈夫か。ベルクラさん？はい。あ、怖いので押しました。ベルクラさん、やっぱいなかったよな。マジか。いないんだよな、そう、最後のタイミングでいなかったから。
あのベルクラさん多分最後に見たの俺じゃないかな。ああ、ネットベイで、うん、あの長いやつ、うん、はいはいはい、あれやってたのを見たんですけど、それいつのタイミング？緊急の前、最後の緊急？最後の緊急。ああ、じゃあその 1個前の緊急は俺、1個前の緊急のあのなんだっけ、あ、びっくりした、死んだ人が、うん、だからなんかあのセキュリティからベントかなっていう感じがする。まあエレクトリカルかわかんないけど、セキュリティからベント。自分セキュリティは俺一瞬見たけど、出てきてんの見てくれてると思うけどな。もうじゃあわかんないな、さすがに。でその後エレクトリカル行って、エレクトリカルのタスクやった後リアクターがなって、マオと合流してリアクターに向かった。とりあえず砂さんで正解なのはよくて、うん、はい、あと一人だよねそうだね、そうですね、うん、そうすると砂さんとバチバチだった俺は白角としてもらっていいのかな、これは。まあまあ、あと下側から来てたからメッドベイ付近にベルクラさん、上側にいたんであれば違うかな。そうね、フルコンさんがエレクトリカルから、うん、あ、うん、エレクトリカル。でもまああんま意味ないかもしれないけど、今俺がここでボタン押すタイミング的に白だと思ってほしいっちゃ欲しいボタンだったんだけど、それは押さないし、うん、押さないといけないし、うん、今、うん、今名探偵コナンバリンピキンってなったけど、うん、フルコンさんあの伝統の可能性を言ってるよね。そうそう、うん、エレクトリカル出てきたフルコンさんと合流して、確かに可能性はある。だからそう、うん、見えちゃった、ちょっとそれはある、確かに、うん。俺地区がわかんねえんだよ、そんなやってる地区も。僕下の方に行ってましたね。ね、はい、2回目の緊急タスク、ストレージであのガスの、うん、ガソリン入れて、うん、でついでに緊急タスクやって、最後アッパーエンジンにガス入れたところで押されましたね。うん、これタスク。あ、でもそれだったらメッドベイ近いってなっちゃうのか。これ釣るのミスると負けだけど、俺タスク終わってるか。俺はあと1個メッドベイの長いやつ確認して O2 で終わりかな。うん。僕もガソリンのやつもう一個やって終わりです。俺は終わってる。終わってるか、うん、うん。あと一人誰、フルコンさんかな俺目線地区やけどな。あー、地区フルのどっちかだな、まあ、ザムちょっと白い気がするけどな、わかんないな。ザム白いと思う俺も、うん、うん、わかんないね、困ったねどっちだろう、どっちだろう、フルコンさんかな、なんかフルコンなー、どっちだろうな、わかんねえな、俺どうしたらいいんだ、チクフルのどっちか。いや殺されちゃいけないのか、こういう時ってどうすればいいんだ。俺死体見つけるしかないけど、まあ緊急は絶対行こう、緊急は絶対行かないとまずいから。これどうすればいいんだろう、こういう時の立ち回りがわからない、わからないから適当にやるよ。ザムーいる、ザムフル、まあこれは地区はまだ大丈夫、地区はまだ大丈夫。ザムー、ザムー見ときゃいいのか、とりあえず、とりあえずザムー見とくか。いやでもザムー見とくと地区フルで、あ、通報、あっあのね、これ兄貴でしょ、これ、これね、うん、真央さんですね。ああ、まあ色が濃いんで。ああ、確かに。いやでもそうか、そうか、決選投票なのか。ちょっとでも俺もなんか密室で事件あったよね今。密室で事件があったね。これは真央さんです。あの色が黒いんで。うん、はい、いやそうね。でも俺もベント抜けてさ殺したから結構スリリングなキルだったけど、フルコンさんに濡れてよかったよ。ちょうどよかった。これは真央さんです。うん。いや俺だよ。俺インプスター。ザム信じてくれ。あ、ちょっともう、はい。もう俺あの。ライン切りしたから砂ザメさんのこと。ザム、俺ザムザムザムじゃないが。あれ、密室殺人あったからね今。密室殺人事件があったな。こ、うん、の短時間にしかも目の前で音聞こえたかもしれない。目の前で通報って出てビビったから。やったやった。ナイスだ。最後不運でしたね。大胆に噛まれましたよ。まあまあ、そう、タスク終わっちゃうからもうやるしかないって。やるしかないですね。あれ。面白すぎた。最後はもう無理だったのよ。やけくそで。その、イクザムさんとザムさんとマオくんがアッパーの方に向かってたら多分。それだけしかなかったよ、うん、それにかけるしかないっていう、うん、そうなんだよ、うん、最後のザムー結局砂田さんだったのもう一人。ああですね、やっぱそうなんだ、やっぱそうか、初動砂に生きるよ
うん、ああなるほど。すごい。俺じゃなくて。悪いね。めっちゃ早かったですもんね。めっちゃ早かった。確かに。初手ウェポンでキルして、うん、リアクターに合流して、うんうん、マブリーナさんキルして、うんうん、よしと思ったら、うん、マオ君に派遣されて、そうそう、邪魔者が邪魔者ありがとう、よかった取ってくれて、よかった取りました敵どういう感じだったか。そうだった。いやでもあそこで真央くんをクロセルフって言えなかったな、なんか、うん、あそこで真央くんセルフって言うともう、うんうん、インポスターっぽすぎちゃって、多分真央くんが、よし、じゃあ、お前だみたいな、多分スイッチになっちゃうと思うんで。いや、でもあれ、逆に、そう、弁当売った方が、なんか、それっぽかったから、うん、うん、うん。上手、うまいと思った。ああ、上手だなって。でも、弁当の時間はなかったなっていう。そうですね。普通になかったです。すごい。普通にあれは弁当時間だ。結構いたからな、あの辺。そう、結構いたさんめっちゃよく頑張ってくれたよ、うん、だから、うん、いやそうだからその最後にその、うん、フルコンさんがコミュニケーション妨害した時にこれお土産残せってことかなって気に悩んじゃって、うん、俺は死ぬと、もうちょっとだけ行きたいと思っちゃってお土産とか残さずにそこはまああのうん、あった、あの判断に任せようと思って、でも、うん、別にそこであの会議も起こらなかったからよかったんじゃないですか。よかったで、アルファエンジンでミルカさん、キルして、で、誰か来た人をキルしようかなと思ったら、誰も来ずに、ベトベイで発見されるみたいな。ね、そう、なんか終盤残ったのは、結構最初やり合ってた、あの、あれ、誰だ、うん、あ、マオとスナッチだったから、うんうんね、結構判断しやすかったのもある、最後。そうね。マオくん、キルしとけばよかったのか。まあ、怖え、怖えこと言ってる。そうね。あ、始まる。はい、始まっちゃう。はい、始まります。